チャオ、あっちゃんです。今日は8月の3日、水曜日です。はい、水曜日のあっちゃんの朝ごはん作りたいと思います。器にハム、ローズハム入れます。その前にね、とりあえずハムを1枚入れます。ちょっとだけ水入れます。ハムを浮かべて、この上にね、卵、卵割ってレンジで温めます。で、ね、爆発怖い人はプチュって爪楊枝かなんかで刺してくださいね。あっちゃんこのままいきます。で、様子見ながらいきます。まだ。こんなぐらい。はい、白身が固まって、黄身がまだね、半熟。半生ぐらいの状態で OK です。はい、ではポーチ作っていきます。手に切って、でね、簡単な方法、包丁こうやって見ながら、こうやってね、縦に水平にこう入れていくの、持った方がやりやすいかもわからない、借りてあげたら。で、一気にいかず、ちょこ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 ってちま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 って包丁入れていくの、こうやって裏返して、チマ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 って。で、どうしてもね、この耳のとことかは硬いから、力入れへんかったらザクッといかへんからね。で、こう斜めになったら、どうしてもね、こうパンからこう斜めになったら破れるから、まっすぐまっすぐ気つけて包丁で切ってたら大丈夫です。はい、で、この中に卵を、卵に軽く塩と胡椒とマヨして、で、ポーチの中入れます。入れにくく、よいしょ、歯もあると入れにくいね。はい、うまく押し込んだら完成です。はい、では食べたいと思います。はい、では、ポーチドーハムエッグ食べたいと思います。はい、うん、おいしい。泣きまでいってないけどね、
美味しいです。黄身がこぼれちゃう。身がすごいね、ほぼ生やから、お洋服にこぼしちゃいました。これね、腹を切って食べた方がいいかも。パジャマ、パジャマ、ワンピ洗うからいいや。足についちゃったよ。黄身が半生の時はこうなるから気をつけてくださいね。うん、悪い手本を出したみたいで、そんなね、お着替えしてから食べるときは黄身がこぼれるの気をつけてください。美味しいんやけど、黄身がブチュー出るから。黄身がすごい濃厚で美味しい。完食しました。うん、美味しかった、美味しかった。うん。今回初めてね、このハム肉は、ハム肉と卵と別で食べて、黄身にね、卵つけつけってして食べんねんけど、ポーチンチの今回初めてやけど、ハム肉美味しいです。まあまあ、ハム焼いてないから、ハムの旨味がちょっと薄いかなって感じもするけど、うん。手間かけてもいいよって人はレンジじゃなく、あのフライパンでハムエッグ焼いてポーチに入れてみてください。多分美味しいと思います。と、はい、いうことで、今日のあっちゃんの朝ごはんこの辺で終わりにしたいと思います。今日も一緒に食べてくれてありがとうね。では今日も仕事、暑いけども楽しんでくださいね。学生さん夏休みね、宿題もう終わった人はいっぱい遊んでください。まだの人は早めに宿題こなしてくださいね。ではまたね、バイバイ。